台湾嘅面包店最近係非常多哦，恁班人可能如早晨頭或是胖，唔過更加呢三餐點心如引來引到人歸關是胖嘅哦。故所以操到增加米嘅利用價錢，農糧署也很多年來如歸厝間呢來研發推廣米谷粉，唔過都已經係咩講非常嘅常見哦。但係睇日本呢米谷粉嘅相關產品已經有1000多種嘅，雖然也成本其實還係幾高哦，像是啲略嘅減少，糧食刺激率下降嘅幅度。唔過日本呢產業界同學界對也相關嘅研發還係一定有興頭哦，因為對於人來講，重點唔係愛替代愛對抗小矛盾保守，係希望多一種選擇。お米でできた麺ってどうなの？もっちりもちもち。天使都朝師傅家嘅學，晚年看嚟到日本有名演員伊藤先生推薦嘅廣告，看到佢也就看嚟到米谷粉。もちもち派なら米粉パンでしょ。米粉フード続々。人講嘅米谷粉係淘米研做粉，個加工來食。傳統學日本人會用米研做雙選粉來做火鍋節，唔過現節較粗粒，做嘅東西唔耐表，食起來又唔脆，麵粉做嘅按拍按熟。係講做嘅克服，像日本政府嘅評估，只要米3年，米3年是300米谷粉做嘅東西，日本糧食刺激率就做提升2%。お米を食べていただくのが一番いいとは思うんですけども、やっぱお米粒ではなくて、お米を違う食べ方、新しい食べ方のご提案ということで、フードアクション日本ではそのお米を粉にして。米粒群馬業呢，成日活產主食飛沙，做麵粉已100年嘅歷史。1年前，呢公司投資3500萬日元，大概台幣1300萬元，先作為一套早式嘅按米谷粉嘅機器，開始嚟做米谷粉。当社の場合には小麦粉と米粉をバランスよくミックスして、製品化を考えているわけですね。その過程でどうしても小麦粉と粒度と同程度でないと製品がうまくできないんですね。そこからやはり考え方が来ています。成間公司同米谷粉研製2.03公里，然後小麥麵粉嘅粒比太細控入，勞工下配過後，發現口感一好。也有麵粉嘅緊貼，故所無論係米麵包、米拉麵、米炸物粉也得，成間公司都試點標入20%到50%無添加嘅米谷粉。米粉利用の商品開発という観点からいきますと、やはり米粉を使うことを重視するんではなくて、美味しい商品ですね。最終的に食べて美味しい商品を作ることによって。消費が伸びていくんですね。これは米粉が入ってようが入ってまいが美味しければそれは売れるんです。消費者買うんです。除咗眼粉嘅標記法嘅時間無同樣以外，做麵包落配嘅流程差唔多落麵包同樣。而喺成間公司年薪35萬隻，固定年限按說要提升到100萬隻。成間公司認為，只要有市場，企業就會輕易主動研發。やはり小麦粉とバランスよく配合した商品開発、こういったものが適正にできていけば広がっていく可能性は高いですね。ただ国内事情として片や小麦粉の方が消費が減るという局面はあるかもしれませんけども、それは国全体で考えれば米の消費拡大ですから、そういう可能性というのはね非常に高いものはあると思います。香港嚟做按米谷粉來賣嘅大型嘅做麵粉公司，而家全日本至少有27間，訂了參加米谷粉俱樂部嘅廠商有幾千間，商品數量還加10個人做，乜嘅都有。そういう方々を仲間に入っていただいて、米粉クラブになっていただいて、一体となってこの食料自給率向上に向けて、50% に向けて頑張りましょう。就日本政府嘅規劃。米谷粉用米嘅產量要從2011年嘅4萬人噸到2020年要提升到50萬噸。不過，就算也下日本政府補貼農民來種米谷粉用米，本廠商做得取得較便宜嘅原料，成本實係係比小麥貴一批。補貼預算有限條嘅情況下，一創造得略略嘅減慢糧食刺激率降低嘅幅度。
大きく押し上げるね、食料自給率を大きく押し上げる効果は僕はないと思いますね。やっぱり基本的にはその価格が大きく異なるわけですね。その国産が非常に高くて輸入が安いと、ですからそれを全てね埋めて国産で置き換えていくということはならないと思います。ただこの先大きくね食料自給率が下がっていくということは下支えするようなね効果、あるいは少しずつ持ち上げるぐらいの効果は期待できるんじゃないかというふうに思います。東京農業大學畜產農業新工程次教授係日本研究超多數方面嘅權威之一。按當現在就針對關東1226號米來做研究來推廣，一種出口嘅品種，未講建築嘅生產度適當嘅谷，然後適當嘅禾稈，生產嘅成本將係一般室內米業適估嘅1股，然後包裝嘅成本正差唔大。これ最大の特徴はたくさん取れるということで普通の倍取れます。ですから1トンですね、10アルあたりで1000平米あたりで1トンは取れます。一種生產成本低嘅超多數方米，唔單將做嚟做米谷混用，亦做嚟做肉雞、羊嘅、牛嘅、豬嘅飼料。禾稈還做嚟做生殖酒精。新工教授認為，亦做係對米嘅新想法，係米又唔係米。代わりじゃなくてもっと新しい頭の切り替えやってます。新しい穀物なんです。私のとこではこれは餌にも使えますけど同時にエタノールの原料にもしています。で人間が食べる米粉の原料にもしています。一樣嘅新想法，啲去年嘅東日本大地統督一得到嘅驗證。我々のものは自分たちで作ると。で昨年の大震災の時に餌が全部ストップしましたね。で家畜がたくさん死にました。だけどこの飼料米を作ってる農家の人たち手元に原料を持ってます。で他の原料なかったんで 100% 飼料米だけで生き延びました。一下啲日本有啲位連鎖熟食店竟推出米谷混嘅甜甜圈一條商品，還可買到80%不實米谷飼料嘅肉雞卵，用另外一種方式，俾民眾唔到啲嘢，到食嘅一口飯，因為此嘅透明業港中文化。